はい、どうもトシです。今回は濃厚で芳醇な香り立つピスタチオペーストをふんだんに生地に混ぜ込んだピスタチオの蒸し焼きプリンで、表面にまぶされたクラッシュピスタチオのシュトロイゼルの食感が濃厚なプリンにアクセントになるレシュアンサンブールピスターシュフランを作ります。最後まで見ていただけると嬉しく思います。フードプロセッサーにバター以外のすべての材料を入れます。フードプロセッサーがない場合はボウルに入れ、ホイッパーで混ぜ合わせます。蓋をして攪拌します。均一に混ざったら、冷蔵庫で冷やしておいたバターを 4、5 回くらいに分けて加え攪拌します。フードプロセッサーがない場合はカードやドレッジなどで切り混ぜます。バターの塊が見えなくなったら、次を加え攪拌します。生地がそぼろ状にまとまったら、クラッシュピスタチオを加えて軽く攪拌します。攪拌した生地をジップロックなどに入れます。厚さ5ミリくらいの平らに整えます。
冷凍庫で一晩冷やし固めます。クッキングシートを敷いた天板に冷やし固めたシュトロイゼルを適当な大きさに砕いて広げます。180度予熱、170度で15から20分くらい焼成します。温度と時間は目安です。ご使用のオーブンで調節してください。表面にしっかり焼き色がつくくらいまで焼成します。ケーキクーラーに取り出し完全に冷まします。完全に冷えたシュトロイゼルをフードプロセッサーで粗く砕きます。細かく砕きすぎるとシュトロイゼルのザクザク食感がなくなります。ジップロックなどに入れます。フードプロセッサーがない場合、ジップロックなどに入れ麺棒で砕きます。溶けらないように封をして保管します。合わせた卵液をしっかり溶きほぐします。泡立てる必要はないので、卵白のコシを切るようにサラサラの状態になれば OK です。こしてサラサラの状態にします。こすことでよりサラサラの状態になり、合わせやすくなります。卵液にグラニュー糖を少しずつ加え、ホイッパーで混ぜ合わせます。鍋に牛乳と生クリームを入れます。
残りのグラニュー糖を加えます。バニラオイルを加え、ゴムベラで混ぜ合わせます。鍋を加熱して60度くらいまで温度を上げます。ピスタチオペーストに温めた牛乳類を少しずつ加え、ホイッパーで混ぜ合わせます。生地をこします。卵液にピスタチオ生地を少しずつ加え、ホイッパーで混ぜ合わせます。混ぜ残りのないようにしっかり混ぜ合わせます。空気を含まないようにホイッパーをボウルの底に当てたまますり混ぜます。最終生地を2回くらいこします。こすことで不純物を取り除き、より滑らかになります。プリンベースをデポジッターに移しておきます。耐熱カップにプリンベースを 120ml 注ぎます。深めのバットにキッチンペーパーを敷きます。耐熱カップを並べます。50度くらいのお湯をカップの8分目くらいまで注ぎます。お湯の温度が高すぎたり、湯高が低すぎるとプリンに酢が入り、食感が悪くなります。アルコールスプレーで表面の気泡を消します。カップが浮かないようにパンチングメタルプレートなどで押さえます。生地に水滴が入らないようにキッチンペーパーをかぶせます。蓋をして蒸し焼きにします。
150度予熱、140度で30分くらい蒸し焼きにします。温度と時間は目安です。ご使用のオーブンで調節してください。プリンカップを揺らして表面全体が揺れるくらいが焼き上がりの目安です。一部だけが揺れたりプリン液が跳ねる場合は5分くらいずつ追加で調整します。粗熱を取り冷蔵庫で3時間以上冷やします。冷蔵庫で冷やしたプリンの上にシュトロイゼルを約 15g くらいまぶします。完成したものに蓋をします。帯シールで封印します。以上が濃厚で芳醇な香り立つピスタチオペーストをふんだんに生地に混ぜ込んだピスタチオの蒸し焼きプリンで、表面にまぶされたクラッシュピスタチオのシュトロイゼルの食感が濃厚なプリンに心地よいアクセントになるレシュアンサンブールピスターシュフランの作り方です。気に入っていただけましたらチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。ではまたお会いいたしましょう。さようなら。